今回はマインドコントロールで相手を魅了するテクニックについてお伝えしていきます。マインドコントロールと聞くと怖いブラックな印象があるかもしれませんが、恋愛に駆け引きはつきものです。でもなんか難しそうとか思うかもしれません。今回は具体的なやり方を解説していきますので参考にしてみてください。目次としてはマインドコントロールが恋愛に作用する仕組み、マインドコントロール5ステップということでやっていきます。それでは早速いきましょう。恋愛すると脳内からは様々な快楽物質が出ます。オキシトシンとかドーパミンとかセロトニン、エストロゲン、テストステロン、バソプレシンなど、その快楽物質の中でも特に強力なのがドーパミンです。実は失恋した時にも大量のドーパミンが出ることが分かっています。振られた人の脳を MRI でスキャンしたら、恋愛中よりも失恋した時の方がもっとドーパミンを出していることが分かったんです。つまり恋愛とは脳に流れるドーパミンが出たり入ったりを繰り返して中毒になっていくんです。あなたが好きな人をマインドコントロール並みに夢中にさせたかったら、この快楽物質のドーパミンを出したり引っ込めたりするといいということです。そうすると相手はあなたに夢中になります。人は欲求が出始めると脳内にドーパミンが分泌されて、その欲求が強ければ強いほどそのことで頭がいっぱいになるんです。人の脳は報酬を求め罰を避けるという性質があります。これは本能に関わる度合いが強いほど強く働きます。例えば恋愛でなくても好きな食べ物を食べたいと思うと頭がそのことでいっぱいになりますよね。ダイエット中とかで禁止されればされるほど執着心が増えて、好きなものが頭から離れないようになりませんか？それが人間の心理です。これを恋愛に置き換えたら、食べられないイコール会えないという形になります。会えない時間はとても辛く感じるんですね。簡単には、会えなければ会えないほど早く彼女に会いたいと欲求は強くなります。それでは次の目次のマインドコントロール5ステップということでやっていきます。まずステップ1は相手の目的を知るということです。恋愛での欲求の目的は人それぞれです。イケメンといると目の保養になって幸せという人もいれば、贅沢させてくれて満足っていう人もいて、話を聞いてくれるとか安心させてくれる人がいいとか、いろいろですね。あなたはどんな女性が理想ですか？ちょっと思い浮かべてみてください。実は恋に落ちた時の脳の働きは分かっていますが、どんな相手を好きになるとか、なぜ好きになるかはまだ何も解明されていないんです。あなたも今まで好きになった人の特徴って結構バラバラだったりしませんか？人は恋愛している時々で相手によっても恋愛の目的は違ってくることが多いです。だからそれを知るためには観察しましょう。好きな人が恋愛で何を求めていて、何に喜んでいるのかを表情とか態度を見ながら調べていきます。自分が何をした時に彼女にドーパミンが出ているのか調べることが重要なんです。そして相手が恋愛をする上でどこに重きを置いて魅力を感じているのかを知ることが一番大事なんです。ステップ2は承認欲求を満たすということです。ステップ1の彼女を観察して相手が恋愛に何を求めているか調べるのはちょっと難しいですよね。なので誰でも簡単にできる方法をお伝えしますね。それは誰でも持っている強い欲求、承認欲求を満たすことです。これは他人に認めてもらいたいという欲求のことです。人はみんなこの欲求を根底に持っているので、これを満たしてくれる人のことを好きになります。聞き上手がモテる理由はこれです。想像以上に強い欲求なんです。相手の承認欲求を満たして、私はあなたを理解して受け入れていますよって伝えることが第2ステップです。ステップ3は心理テクニックを使って歩み寄るということです。マインドコントロールは時間をかけてやっていかないと難しいです。まずは相手の警戒心を解くために自分から歩み寄ることですね。例えばベンジャミン・フランクリン効果を利用します。ベンジャミン・フランクリン効果とは、人は助けた人のことを好意的に思う性質から、お願い事を繰り返すと好きになってくれることがあるというものです。人は自分の行動が自分の心と矛盾していると不快に思う性質があるんですね。これを認知的不協和と言います。
その矛盾をなるべく起こさないように、人は誰かを助けると自分が助けたのはその人がいい人だからと勝手に思ってしまうという心理が働きます。なので小さなお願いをして助けてもらいましょう。ペン貸してとか何でも OK です。それを繰り返して助けてもらううちに、相手がいつの間にか自分を好きになることもあるということです。あとは類似性の法則を使って、あなたと相手の共通点を見つけながら、その共通の会話で盛り上がっていくってことも距離が近くなります。他には立場や状況が不利な人を応援したくなるアンダードッグ効果というテクニックもあります。弱い立場の人や任意のチームがあったら、なんか応援したくなりませんか？特に日本人は弱いものを応援したくなる癖があるんですね。これを活用して誰にも見せない悩みとか心の弱みを相手に見せます。こういう心理テクニックを使っていけば、相手は少しずつあなたに心を開いてくれて、あなたとの関係が密になっていきます。ステップ4はドーパミンをコントロールするということです。ここまでのステップで彼女にとってあなたがある程度意識される存在になってきているかなと思います。恋愛の駆け引きでは、手に入った時に出るドーパミンと手に入りそうで入らない時に出るドーパミンをコントロールしていく必要があります。好きな人に会うと喜んで、離れたら寂しくて悲しんで、また会えるように頑張って、会った時にさらに快楽物質が出るという具合ですね。この仕組みで相手が恋愛に求めているものや承認欲求を満たしてあげることで、あなたがご褒美みたいな存在になっていくことがマインドコントロールにつながります。相手に報酬を与え続けてドーパミンを出させて、たまに与えないというのがポイントになってきます。承認欲求で言うと、どうしていつもみたいに褒めてくれないの、いつも優しいのになんでとなるわけですね。これはギャンブルも同じですね。勝った時の快感をまた得ようと思っていって、今度は負ける、負けたらまた勝とうと思っていく、そしてまた負けてたまに勝つ、その時にドーパミンが出たり入ったりして中毒になっていきます。これが恋愛だと、会いたくてたまらない状態から会えて嬉しいドーパミンが出るというわけですね。感情の波が大きいほど出るドーパミンの量は増えます。ステップ5は、手に入りそうで入らない状態を作るということです。手に入りそうで入らない状態が一番ドーパミンが出て執着して欲しくなるものです。マインドコントロールを恋愛で活用するには、まず相手が何を恋愛に求めているかを知ることから始まります。そして、全ての人が持っている承認欲求を使います。恋愛が始まってドーパミンが出てきたら波を作る。不安と快楽をいつ出るかわからない状態にすることで、感情が大きく揺れ動いて相手の脳内を刺激するという流れです。ドーパミンを出したり出さなかったりコントロールしていくことがマインドコントロールにつながります。そして最後の仕上げとして、こちらのコントロールした通りに相手が行動した時に、最高にドーパミンが出る状態にしてあげることです。承認して褒めまくるとか、とことん優しくするとか、相手の望むことをしてあげます。いかがでしたでしょうか。今回はマインドコントロールで相手を魅了する恋愛テクニックについてお話ししました。テクニックを使ってドーパミンを操作して、相手に惚れさせるよりも、お互い何も考えずに相手を好きになって、自分の脳内でドーパミンをどんどん出して恋愛をする方が幸せかもしれないですね。まあ、悪用厳禁でこういう方法もあるよということで、一つの知識として頭の片隅に入れておいていただけたらと思います。好きな人を振り向かせたい、恋愛対象になりたい、でもどうアプローチしたら惚れさせることができるのかわからない、こんな時ありますよね。特別かっこいいわけでもないのに、なんであいつモテてるんだろう、そんな人っていませんか。この違いって案外簡単なことなんです。まず根本的な話ですが、相手のニーズを知ること、つまり相手の好きなタイプを知ることが大切なんです。そしてその理想に自分が近づくということです。この理想を知ることがとっても大切なんです。営業で相手の欲しがっているもの、ニーズがわからないまま売り込んでも、相手の心をつかむことはできません。相手のニーズを把握できていれば、成功率は格段に上がります。今回は相手の恋愛感情を揺さぶる、好きな人の条件を知り、そこに自分を寄せていく方法についてやっていきましょう。
まず相手の好きなタイプを知りたいときに多くの人がやってしまいがちなのがストレートに聞くということです。まあ、ここで返ってくるお返事としては、だいたい優しい人とか価値観が合う人とか参考にならないような抽象的なものばっかりだと思います。相手のもっと深い部分での本音ベースで求めている好きな人を知ることがとっても重要なんです。本人も自分の求めているところが分かっていないこともよくあるので、ストレートにタイプを聞いても本心に触れられないことが多いんです。それではその本心を引き出すためにはどうしたらいいのか、ここからやっていきましょう。まず一つ目は過去の好きな人の共通点を聞くということです。今まで好きになった人や付き合った人ですね、その人たちに共通するところがあるか探ります。例えば1人目は学校の先生が好きになって、2人目は会社の上司とか、3人目は習い事の先生だったら、知的な人が好きとか尊敬できる人を求めているんだなとか、何かしら共通項が出てくるのではないでしょうか。深掘りしてその先生のどこが好きだったのと聞いていくと、一つのことを追求していて知性があって素敵だったとか本心が引き出せるはずです。ではここからは好きな人を虜にする心理テクニックを5つ解説していきます。モテる人とモテない人の違いについて学んでいきましょう。1つ目は好意の偏方性の活用です。女性を惚れさせるためには好意の偏方性を活用するのがおすすめです。人は何か好意を受け取ると相手に好意を返したくなるという心理があります。そのため、あなたから積極的に好意を示すことは相手に惚れさせるために有効な方法なんです。例えばクリスマスに女性からちょっとしたプレゼントと一緒にメッセージを受け取ったら嬉しいですよね。こんな風に思ってくれてたんだ、お返し何がいいかな、なんて好意を返したくなりませんか。私自身ホステスの時いろいろ贈り物をいただきましたが、やっぱりこうメッセージ付きだと心がこもっているのが伝わるし、なんか純粋な人なんだなと思って素直に嬉しかったです。ただあまりあからさまに好意を伝えてしまうと相手に主導権を持たれる可能性があるので注意が必要です。2つ目のテクニックはペーシングです。ペーシングとはその名の通り相手のペースに合わせることです。これが柔軟にできる人はかなり上級者ですね。具体的には女性の話す速さと同じ速さで話すとか、感情の起伏を合わせるといった具合です。呼吸のリズムや歩くスピード、歩幅、瞬きなどのことも指します。ミラーリングに似ていますが、ミラーリングよりも細かいテクニックとなります。呼吸とか瞬き、歩幅などを相手に合わせて、相手に似ている、波長が合うと思わせるんです。だんだん相手は無意識にあなたのことを似た者同士だなと感じて心地よさを感じます。話すスピードを合わせるのは簡単です。会話上手なモテる男性はこれが自然にできています。相手の感情の波に合わせることには気をつけてください。彼女が悲しんでいるのであれば、あなたも浮かない顔を作って声の調子も暗いものにするといいと思います。このようにペーシングを行うと自然とあなたと彼女の間に一体感が生まれるんです。3つ目の心理テクニックはバックトラッキングというものです。これも有名なテクニックの一つで、女性が言ったことをオウム返しのように言い返したり要約して言い返す会話術です。例えば女性がこの前めちゃくちゃショックなことがあってさというふうに話し始めたら、あなたはそうなんだ、どんなこと？と、これではバックトラッキングできていないんですね。印象もそんなに良くないかなって思います。バックトラッキングを使った場合は、女性がこの前めちゃくちゃショックなことがあってさと来たら、あなたはそんなにショックなことがあったんだ、どんなこと？というふうに聞きます。こちらの方が相手は親近感を持って話してきます。そして相手の話に興味を持っているということを印象付けられるんですね。相手が歩くのが早いなら自分も合わせて早く歩いてみるとか、相手が悲しんでいたら自分も悲しむというように、感情に寄り添うようにすると親近感を感じられます。ただ無理してやりすぎると、もしかして真似されてると逆効果になるので、できる範囲でやってみましょう。4つ目は特別感の演出です。女性を惚れさせる方法として特別感を演出することはとっても効果的です。
人は何か特別感を出せれると親近感や興味を持ちます。例えばあなただから割引しますとか言われたらつい欲しくなりますよね。あとは髪型の変化やメイクなどに気づいて褒めてあげられると特別感が出せます。こういう変化に気づいてもらえるって同性の友達でもなんか言われると嬉しいですよね。細かいところまで意識が回る人なんだと感心されます。恋愛でも同じで、女性と話すときは特別感を演出していた方が自尊心をくすぐられ好意を持ってくれるんです。女性が私をちゃんと見ててくれている、もしかして私って特別な存在なのかもと意識するように接してみましょう。そうすることで承認欲求が満たされて、あなたがその他大勢とは違う特別な存在になることができます。5つ目はシンクロニシティです。シンクロニシティとは心理学者のユングが提唱した心理現象です。2人がそれぞれ頭で考えていたことが偶然一致したりとか、ある場所で起きたことが同じ時刻に他の場所でも起こったりするような、説明がつかないけど意味のある偶然の一致のことです。偶然の一致を体験した人や見た人は一種の覚醒とか悟りにも似た感じ方をするとユングは言っています。まあ、冷静に考えればこうした偶然の一致は確かな説明がつかないだけで、ただのよくあることです。本当なら偶然の一致が起きたからといって気にすることは何もないのですが、偶然を体験した人の脳は運命だと勘違いして勝手にいろいろと妄想をし始めてしまうんです。このシンクロニシティを一言で言ってしまえば、運命だと勘違いする心理です。この心理を使えば、ただの出会いと奇跡の出会いを錯覚させることもできてしまいます。気になる相手を意識させることができます。しかも偶然の位置は簡単に作れます。例えば好きな人から電話や LINE が来た時にこう言います。今ちょうど連絡しようと思ってスマホ取ったところだったんだよ、びっくりした。一緒に食事に行ったら相手がメニューを選んだら、君もそれにしようと思ってたの、なんてこんな風に何度も繰り返せば、相手はもしかしたらこれって運命かもなんて妄想を膨らませて、あなたのことが気になり始めます。今回は女性が心を許す本音の引き出し方について、恋愛心理に基づいてやっていきます。人は本音で話せる相手のことを好きになります。本音で話せれば話せるほど仲良くなって好きになっていきます。よく恋愛相談しているうちに相談相手を好きになっていたとかってあるあるですよね。なぜ本音で話せるほど好きになっていくのかというと、心理学によると女性は自己開示すればするほど相手に心を許し、例えばボディタッチをされても受け入れるということが分かっています。つまり心を許した相手に対して開放的になるんですね。人の脳は自己開示することによって、私はこの人にこんなに本音で話したということは、それだけこの人に心を許しているんだと思い込みます。反対に表面上の話しかできていないと、この人には自分は心を開いていないから本音で話していないんだと脳は理解します。恋愛相談で胸の内を話しているうちに、相談していた人に恋愛感情を抱いてしまったというのはこういう理由なんです。で、自己開示の中でもポイントがあります。それは相手に不満を吐き出させるということです。これが一つ目のポイントです。これとっても重要なんです。不満を吐き出すというのは深い自己開示になります。あなたも出会ったばかりとか、そこまで親しくない人には愚痴を言ったり困ったことを相談したりしないですよね。関係が深くなったら不満や愚痴などさらけ出してぶっちゃけ話をするようになると思います。では相手からどうしたらこういう不満や愚痴を引き出せるかということですね。これができると同性でも異性でも距離をぐっと縮めることが可能です。その方法としては心理学の偏方性の原理を使います。自己開示にも偏方性が働きます。人は相手がこんなに本音で話してくれたんだから、自分も同じように本音で話さないと悪いという心理になるんですね。例えば失敗談とか恥ずかしい話などすると効果的です。この時に〇〇だから言うんだけどとか、他の人に話したことないんだけどなどと特別感も出せると、より効力が倍増します。
こうすることで相手は私に心を許してくれているんだと感じて、自分も心を許してしまおうと思います。この偏方性の原理を使って相手からの話を聞き出すための方法ですね。女性の本音を引き出す2つ目のポイントは、相手から話すように誘導するということです。例えば、〇〇は振られたこととかないでしょうとか、恋愛の悩みとかなさそうだよねと話を振ります。これは遠回しに褒めて、可愛いから恋愛の悩みとかなさそうだよねって言ってるような感じですよね。そうすると相手は謙遜して、そんなことないよ、実はこういうことあってねと話してくるということが考えられます。ここでも聞き出したというより、自分から私は話したんだというふうに思わせることが大切です。3つ目のポイントは、適切な反応をするということです。例えば相手から、私付き合ってもすぐ喧嘩して別れちゃうんだよねという不満が出てきた場合、それはすぐ別れるのは辛いよねなどと共感したり、付き合ってみないとわからないこともあるからねなどとまずは反応します。次に、これは占い師とか詐欺師も使うテクニックなのですが、心理学でいうリーディングというものが効果的です。付き合ってもすぐ別れちゃう人って、恋愛以外仕事でも飽きっぽかったり長続きしない人が多いと思うんだけど、そんなことないとか、恋愛が長続きしない人って感情的で芸術肌のところがあると思うんだけど、そうじゃないと展開します。するとどうなるかというと、一つ目で不満を引き出すだけでも心を許した状態にはなれますが、ポイント2では、この人は私の理解者だ、私のことを分かってくれそうとなります。そしてさらにあなたにのめり込んでいきます。占い師に悩みを話した後、占い師からいろいろ当てはまりそうなことを言われたような状態です。女性って占い好きですよね。私も占いとか言われたこと結構すぐ信じちゃいます。あなたがこのリーディングをしてすぐ別れるのを繰り返してると、本当に信頼関係築くのって難しいよねとか、それって〇〇に原因があるのかもしれないね、そこを変えていかないとこれから先も同じことの繰り返しじゃないかななどと助言します。この流れがきちんとできていると、じゃあ私どうしたらいいのってだんだんあなたを頼りにするでしょう。ポイント4では、問題解決をするということです。1から3のポイントでも十分ですが、問題解決のパートナーになってあげられたらベストです。ポイント1でネガティブなことって話せると、話しただけでもすっきりしますよね。これも心理学的に理由があって、不満を吐き出した相手に好感を持つということが分かっています。なので愚痴とか不満とかは積極的に聞いてあげましょう。自分のネガティブな気持ちを共有できるとすごく安心感になるんですね。あとは、付き合う前によく相手を知って見極めた方がいいよとか、前向きにアドバイスをして問題解決をしてあげるということです。そうするとあなたは頼もしい印象になり、私のことをちゃんと考えてくれる、大切にしてくれそう、付き合いたいと思われるようになりますよ。これらのポイントを押さえておけば、女心は掴んだも同然です。ただ一方的にアドバイスしても女性には響かないので、そこは気をつけてくださいね。この流れが大事です。女性の不満や悩みというのは、それを理解してほしい、共有したいという気持ちがあります。ぜひ参考にして今後の恋愛に生かしてくださいね。相手を夢中に、ぞっこんにさせる方法があります。これで気づいたら相手の頭の中にあなたがいるようになりますよ。これは LINE でも使えるので、 LINE が苦手な男性は必見です。それではやっていきましょう。今回は心理テクニックを恋愛に使っていきます。人間は完全なものよりも不完全なものに対して興味を持つ傾向があり、これをザイガルニック効果と呼びます。これから分かりやすくお伝えしていきますね。相手をぞっこんにさせる方法のまずステップ1の心理テクニックが、このザイガルニック効果です。人間誰しも避けて通れない心の動きなので、 CM やドラマなどでも多用されています。一番有名で効果的に使っている物語がシンデレラです。シンデレラは王子様の気持ちが最高に盛り上がった時、鐘の音とともに姿を消してしまいますよね。そして王子様は強い不完全感を感じて、血眼になってシンデレラを探します。人は中途半端になっている作業や仕事は猛烈に頭に残るんですね。なので、これをあなたの日常生活に取り込んで恋愛に活かせると、相手はあなたにぞっこんになってしまうというわけです。
これはどうやって使うかというと、例えば会話を途中で中断させるということ。そうすると続きが気になってもっと話したいと相手に印象付けることができます。お互いいいムードになってきた時や会話の盛り上がった時に切り上げると、相手は気になって気になって仕方なくなります。帰り際に合わせて会話を盛り上げて、じゃあねとあっさり解散するとか、デートをあえて少し物足りないような、もっと一緒にいたいなぐらいで終わらせます。そうすると相手はまた会いたい、またゆっくり話したいなと思いますよね。この時に次の約束や LINE 交換を提案すると OK 率が高くなります。なぜなら相手もあなたともっと続きが話したいと気になる気持ちを解消したくなるからです。続きを話すという理由があると自然に約束を取り付けることもできますよね。LINE で活用する場合だと、寝る前に会話を途中で終わらせてしまうというのもこの心理効果が働きます。あとは家に着いたら LINE してねというのも、家に着くまでの間、この約束が完了するまで頭に残りますよね。私を心配して気にかけてくれてるんだ、優しいなという好印象も持たれるし、これはすごくいいと思います。それでは女性を続行にさせる心理テクニックステップ2は単純接触効果です。同じ人や物に接触する回数と比例して好意や親近感を抱くようになるという心理効果です。単純接触効果は、接触する時間は短くても回数が多ければ効果を発揮します。あなたも好きな人も SNS を利用しているなら、フォロワーや友達になって SNS でつながりを持つというのもおすすめです。相手の投稿にコメントしてもいいですが、いいねだけでも効果はありますよ。これは会う回数が増えるたびに効果が強くなるというものですが、実は頭の中で考える回数が増えるだけでも単純接触効果は発揮します。なのでテクニック1のザイガルニック効果で、あなたのことを考えさせると頭の中で接触回数が増えますよね。すると好意や親近感が高まります。ただ単純接触効果を期待して無理に会おうとしても、相手が嫌がるようであれば、もちろん逆効果になります。気をつけてください。また相手の性格によっては単純接触効果が期待できないこともあります。用もないのに毎日 LINE が来ると面倒くさいなと思ってしまう人もいます。なので相手の性格もチェックしてから単純接触効果を使いこなすことがポイントです。そしてステップ3は、認知的不協和という心理テクニックです。恋愛でも友達でも、ちょっとしたことなのにやたら人に頼るようなタイプっていますよね。甘え上手みたいな感じで、周りの人にも気に入られてることが結構多いと思います。あなたも相手につい世話を焼いているうちに、その人のことがだんだん気になるようになっていった経験ってありませんか？実はここに認知的不協和という心理が隠れているんです。人は矛盾した気持ちを抱いた時に、その感情を解消しようとします。自分がやりたくないことをいやいややっているのではなく、自分はこの人のことが好きだからしてあげていると無意識に考えるようになり、だんだん本当に好きになってしまうことがあります。これが認知的不協和です。なのでこのように、ちょっとしたわがままや頼み事を相手に言ってみましょう。そこのペットボトル取ってとか、自分でできることでも頼むようにすると、相手はあなたの他の要求も聞いてくれやすくなりますよ。話が盛り上がった途中で終わらせて、まずテクニック1のザイガルニック効果であなたのことを考えさせるようにします。すると、私最近あの人のことよく考えてるなとなります。ってことは私って好きなのかなとなるわけですね。この3ステップを使いこなせればもうパーフェクトです。また好きな人と秘密の共有をすることも認知的不協和が働きます。そんなに親しくなかった相手でも、秘密を共有したことによって心の距離が縮まって親密になるってこともあります。それではまとめると、3ステップの心理テクニック、1はザイガルニック効果、ステップ2は単純接触効果、ステップ3は認知的不協和ということでした。はい、いかがでしたでしょうか。あなたが恋の主導権を握って素敵な時間を過ごしてくださいね。最後に一つ言っておきたいのは、使いすぎはダメということです。例えばテクニック1のザイガルニック効果を何度も何度も使うと、相手はまた言ってるよとなってしまい、効果があるどころか逆に悪い印象を与えることになります。
不安と安心感を揺さぶる破壊力のある効果であるからこそ、ここ一番でのみ使うことを心がけてください。脈なしな女性を脈ありに変えるのは可能です。どれぐらいの割合で人は自分の理想を貫いてパートナーを探しているかという研究があります。その研究によると、女性が付き合っている相手、これまで付き合ってきた相手が自分の理想の相手だったかというと、 98% がそうではないと答えています。多くの女性は好きになった相手に合わせて自分の理想を変えているんです。もしあなたの好きな女性が少数派の 2% でない限り、あなたは彼女にとっての脈あり男性になれる可能性はあるということです。というわけで、あなたは脈なしから脈ありに変える方法知ってますか？どうしたらあの人に恋愛対象として見てもらえるのかなって考えますよね。これができる人は正真正銘のモテ男。好感を持たれやすいし、ビジネスでも成功しやすい。反対にこれが欠けていると、恋愛も仕事もうまくいきづらいと思います。一生懸命頑張っているのにうまくいかない人は、この部分が理解できていないために努力の方向性がずれてしまっているんですね。というわけで、それではやっていきましょう。モテるために一番大切な基礎となる考え方は、相手の求めること、欲求をあなたが与えてあげることです。相手が何を求めているのか、何をしたら喜ぶのかということですね。それからプラスアルファで会話テクニックやファッションなど、外見の男磨きが必要になってきます。女性はいつも優しい人が好きと言いますが、実際あなたの周りでモテている人って優しい男性ですか？そうでもない。では具体的にこれから7つの方法をお伝えするので、参考にしてみてください。まず1つ目は親友ポジションになるということです。友達になったらいい人止まりになっちゃうんじゃないのって思うかもしれません。でも脈なしから脈ありにするためには、一旦友達となるというステップが必要になります。脈なしなのに恋愛モードでガンガン攻めても逃げられちゃいます。だから友達になって一緒に過ごす時間を作ることが大切です。共有する時間を作るということですね。些細なことを相談できたりとか、食べたいものがあって一人じゃつまんないから一緒に行こうくらいの距離感、あなたに気楽に話せる関係が理想的です。このポジションは彼氏持ちの子でも関係なく話を聞くことができ、信頼関係を結べますよね。脈なしの状態で追いかけたり駆け引きしても意味ないので、脈なしの第一歩って友達になるしかないんですよね。なので、まず友達になって距離感をぐっと近づけるということですね。そして共有する時間の中で自分の良さをアピールしていきましょう。悩んでる時にそばにいて味方でいるよっていうポジションにいると、知らない間に恋愛関係に進んでいることもありますよ。2つ目は相手の好きなものを好きになるということです。好きなものを共有できると一気に距離って縮まりますよね。そう思いませんか？あなたも自分の好きなものの話をする時って気持ちいい気分になりますよね。相手も楽しいし、そんな相手を見たら自分も楽しくなりますよね。 SNS とかで彼女が好きなものを載せていたらチャンスです。あなたもすぐ真似して、ある程度の知識をつけて会話が盛り上がるようにしておきましょう。親友ポジションになる上でもこれは有効です。3つ目は程よい距離感で安心感を与えるということです。さっきそばにいて味方でいてあげるという話をしましたが、誰でも悩んだり落ち込んだりするタイミングってありますよね。そういう時に誰かそばにいてくれたら、やっぱり寄りかかりたくなりますよね。例えば女性は脈がない男性に対しても連絡は取ってくれることが多いです。そしてどんな内容でも連絡を取ってくれているのなら、かなり脈ありに変えるチャンスはあります。でも連絡の取り方には注意が必要です。ここでしつこかったり面倒くさい連絡をしてしまうと、相手の女性は連絡すら取ってくれなくなります。脈がない状態なら面倒くさいと思われる連絡は取らないようにしましょう。基本は連絡の頻度は相手に合わせて、何か要件があれば連絡を取るくらいでいいと思います。しつこく連絡を送るのは禁物ですよ。適度な頻度で連絡は途切れないようにしておく、これ自体が好意のアピールになります。
4つ目はできるだけたくさん会うということです。2人になることでお互いのことを深めていくことができ、会話をすることで相手を知ることができます。短い時間でも2人で話せる時間を作る努力をしてみてください。心理学でいう単純接触効果で、会う頻度が高ければ高いほど相手に好感を感じやすくなります。恋愛に発展するかどうかはあなた次第ですが、できるだけ会う回数を増やすことで親密度は上がりやすくなります。毎日顔を合わせる会社の同僚とかって、やっぱりたまにしか顔を合わせない人よりも親密になりやすいですよね。実際私のところにも職場恋愛の相談ってすごく多いです。5つ目は徐々に好きアピールをしていくということです。人間は好意を受けるとそれに応えなければという思いが働くから、好意を伝えることは大切なことです。でも脈なしの状態からとにかく答えを急ぐことは良くないです。告白は脈ありになってからです。例えば具体的に言うと、〇〇ちゃんのそういうところが好きだわとか、それがちょっと恥ずかしいなら〇〇ちゃんのそういうところいいよねといった言い方もいいと思います。こういう遠回しな好きアピールならそんなに恥ずかしくないですよね。相手もこんな風に言われたら嫌な気はしないし、ちゃんと見てくれているんだと嬉しくなるはずです。そして6つ目は突然距離を置いてみるということです。1から5の方法で彼女との距離が近くなったら少し距離を置いてみるのも恋愛上手な男性の駆け引きテクニックの一つです。自分からどんどんアプローチをすることはとても大事なことですが、女性側からするとどうでしょうか。あ、私のこと好きなんだと好意があることを悟られてしまい、それが当たり前に思われてしまう可能性があります。そこでタイミングを見て距離を置くことで、自信満々だった相手も急に距離を置かれたら、あれ、私のこと好きだったんじゃないのかなと焦ってしまうはずです。するとどんどんあなたのことが気になって頭から離れなくなってしまうので、いつの間にか相手があなたを追いかけているというパターンもよくあります。ただし距離を置くなら、相手も自分のことを意識している状態でしか意味がないので、ある程度アプローチをして仲良くなってからやってみてください。7つ目は断られても適度に誘うということです。デートに誘ってすんなり OK が出るとは限りませんよね。1回断られたら2回目は誘わないというのは良くないです。そうは言っても断られた後は誘いにくいということもありますよね。でも誘わなければその先もないということだけは確かです。しつこくなりすぎてはいけませんが、ドライすぎてしまうと誰にでも誘っている人だと勘違いされてしまうこともあります。誘い方を変えて何度もトライしてみてはいかがでしょうか。はい、今回の動画をまとめると、まず大切な基礎となる考え方は、相手の求めること、欲求をあなたが与えてあげることです。そして脈なしから脈ありにする方法7選は、1つ目親友ポジションになるということ、2つ目相手の好きなものを好きになるということ、3つ目程よい距離感で安心感を与えるということ、4つ目できるだけたくさん会う、5つ目徐々に好きアピールをしていく、6つ目突然距離を置いてみる、7つ目断られても適度に誘うということでした。気になる女性へのアプローチは脈なしだなんて諦めないところから始まります。 98% の女性は理想のタイプではない相手を好きになり、相手の魅力に合わせて自分の理想を変えていくんです。人はもともと自分の理想と違う相手を好きになることがあり、柔軟さを持っています。たとえ今好きな女性の言った理想のタイプと自分が重なり合う部分がなくても大丈夫です。アプローチ次第でいくらでも脈あり状態に持っていくことはできます。あなたは何かに中毒になってハマってしまったことってありますか？恋愛、ギャンブル、お酒、ゲーム、SNS、いろんな誘惑がありますよね。のめり込んでしまってやめられない、好きになってハマってしまう、気づいたら中毒になっていたなんてことありますよね。それは全部あなたの脳のせいなんです。この脳の仕組みを理解できたら、相手をあなたにハマらせて依存させることも可能です。この動画ではまず恋愛の化学反応を起こす脳内ホルモンについてお伝えして、本題のあなたにハマってしまう依存させる方法を3つお伝えしていきます。それでは詳しくやっていきましょう。
恋の化学反応を起こす理由は未解明ではあるものの、ドーパミン、セロトニン、エストロゲン、そしてテストステロンの4つの脳内物質が鍵となると言われています。まずエネルギッシュで好奇心旺盛、冒険好きだったりといった特徴のあるドーパミン優位の人は、同じドーパミンの性質を持つ似たような相手を好むことが判明したそうです。そして慎重で規律正しく伝統を重んじるといったセロトニン優位の性質の人々も同様に、同じ性質を持つ人に魅力を感じるのだそうです。一方でロジカルで率直、決断力があるといった特徴の男性ホルモンと呼ばれるテストステロンが優位の人は、正反対のエストロゲン、女性ホルモン優位の人、これは想像力、情緒豊かで情け深い人を好む傾向があるとのことです。こういった特徴がわかると面白くないですか？この中でも今回は快楽ホルモンとも呼ばれるドーパミンに注目していきます。人が恋に落ちると脳の快楽を司る報酬系という神経回路が活発化し、ドーパミンが分泌されます。これはなんと脳内麻薬なんです。このドーパミンは恋愛とは切っても切れない関係にあります。よく私のどこが好きになったのという女性がいます。好きになったのは結局ドーパミンが出たからということです。恋をするとこのドーパミンが 0.2 秒の速さで脳を駆け巡ると言われています。このドーパミンが大量に分泌されるのは、例えば高嶺の花だけどもしかしたら落とせるかもしれないなどという期待感を持った時です。人間はお金や自分に対する評価など、例えばギャンブルで勝つかもしれないというのも期待感によって同じ効果があります。期待が大きくなればなるほどドーパミンがドバドバ出て中毒になっていくんですね。これは男女共に出る物質で、一度出ると何度もドーパミンを出そう、出したいと思うようになるんです。なぜなら気持ちいいからです。また手に入りそうで入らないことにより、ドーパミン分泌も多くなっていきます。相手を追わせるとか、承認欲求を満たすとか、今まで上げた動画にも関わっているんですね。もしあなたが相手に完全に惚れていると思われたら、期待感は感じられないので、ドーパミンは出なくなります。では具体的にどうしたら恋愛に活用できるのかというと、まず一つ目の方法は楽しい計画を期待させるということです。例えばここに行きたいねとか楽しそうな計画を匂わせます。そうすると女性の中で期待感が生まれて、一緒に行くための行動を取り始めるんですね。新しいこういうお店ができて一緒に行ってみたいよねとか匂わせる。それだけでも女性が自分で期待してドーパミンを出すようになるんですね。あとは LINE も中毒になりやすいです。一度でもドキドキするようなメッセージが来ると、 LINE が来るたびにワクワクして快楽を感じてしまうんです。実際 SNS の着信音が鳴るとドーパミンが放出されるといった実験結果もあります。パブロフの犬状態でまた快感が欲しいとなって、一度手に入れたドキドキをまた手に入れたいという気持ちになるんですね。この期待感なんですけど、タイミングも大事です。具体的にどうしたらいいのかというと、ドーパミンを出させてあなた中毒にさせる2つ目の方法は、デートで会った瞬間に褒めるということです。女性はあなたに褒められたくてデート服を選んだりメイクしたりするわけです。いろいろ頑張って準備するんですね。なので会った瞬間に、今日の髪型いいねとか、マッチングアプリだったら写真でも素敵だけど本物はもっと素敵だねなどと褒めてあげましょう。そうすると彼女はもっとあなたに褒められたいと期待するようになるんですね。早くあなたに会って褒められたいなという期待感がどんどん膨らんでいきます。そして3つ目のあなた中毒にさせる方法は、一番簡単で一番大切です。彼女の話をとにかく聞いてあげることです。傾聴ですね。それだけでいいんです。自分の話をしているだけでドーパミンって出るんです。聞き上手がモテるというのはこういう仕組みなんですね。女性は上手に話を聞いてもらえると、話してて楽しいと気持ちよくなります。あなたともっと話したい、もっと会いたいという状況が作り出せるんですね。それではまとめると、まず1つ目は楽しい計画を期待させるということです。2つ目はデートで会った瞬間に褒めるということ、3つ目は傾聴するということでした。今回は中毒にさせるなんていうちょっと刺激的な内容でしたが、初めに強く惹かれ合ったとしても、その後は信頼関係を築いていくことが重要です。
長期的な交際を望むのであれば、お互いを尊重することが大切です。好きな人に振り向いてほしい、いや、それだけではなくメロメロにさせたい。あなたもきっと誰しもが一度はそう思っているはずです。でもそこまで夢中にさせるなんてどうすればいいんだろうな、なんて思ってませんか？これは相手の心理を考えてテクニックを使えば無理な話ではないんです。これができたらすごいですよね。今回は好きな人をゼロから依存までさせる恋愛心理テクニックについてです。意中の相手を夢中にさせる裏技をお届けします。男性に依存するぐらいのめり込む女性にはいくつかの特徴があります。依存する女性は自由を求める男性には少し重たい存在になってしまいますが、彼女とラブラブで時間をたっぷり共有したいと考えている男性なら相性がいいと思います。でも自分に依存させるなんて罪悪感があるなという方は、二人が一緒に過ごすための秘策と考えてみてはいかがでしょうか。それではやっていきましょう。一つ目の特徴は相手に何でも合わせるということです。よく言えば素直な性格です。恋愛に依存しやすい女性には相手の言いなりになりやすい傾向があります。これは反対したり違う意見を言うと嫌われてしまうのではないかと不安が根本にあるからです。本当は自分の考えがあってもそれは出さずに全て相手の意見を受け止めて肯定します。自分では決められないので相手に依存している方が責任もないし安心という考えです。二つ目の特徴は恋人と一緒にいないと不安になるということです。今何してるんだろう、どこで誰と一緒にいるんだろうと依存する女性はすぐ不安にいっぱいになってしまいます。恋人といつも一緒にいたいという女性は会えない期間があると不安で心配になってたまらなくなってしまうんですね。あなたを放置しているつもりなんてないのに、私避けられてるのかな、嫌いになっちゃったのかななどと考えてしまうこともあります。一緒にいられれば穏やかに落ち着いて過ごすことができます。3つ目の特徴は友達が少ないということです。友達が少ない女性は恋人に依存しやすい傾向が見られます。人付き合いが苦手で友達は言っても少なくて、普段からあまり人付き合いをしないタイプです。友達が少ない女性は恋人ができると彼さえいれば十分と思います。そうすると恋人に依存して相手が自分の一部になったような心理になり、どんどん執着が強くなってしまうものです。4つ目の特徴は質問攻めしてくるということです。恋人が自分の思うような反応をしてくれないとやはり不安で仕方なくなります。その不安を何とかしたいために、本当に私のこと好きなのとか、どう思ってるのと質問攻めしてしまうんです。私のこと好きという質問に対してあなたが好きだよと答えてくれると安心しますが、すぐに気持ちが変わってしまうのではと不安になり、何度も同じ質問をしてしまうことがあります。もっと自分を見てほしいという気持ちが恋人への依存心を育ててしまうんです。でもこれらのタイプに当てはまっていなくても、やり方次第で彼女を虜にすることは可能です。それではここからがとっても大切です。好きな人をゼロから依存までさせる恋愛心理テクニック7選ということで、まず1つ目は褒めまくるということです。褒められて嫌な思いをする人はいないですよね。でも急に褒められると恥ずかしくて謙遜してきたりするので、まずは内面から褒めるというのがポイントです。外見を褒めるとコンプレックスを持つ女性には逆効果になってしまう可能性があります。彼女の思いやりや気遣い、お仕事で目標に向けて頑張ってる姿勢など、あまり人が言わないようなところを褒めるのもいいですね。そうすれば自分のことをちゃんと見てくれていたと喜ばれます。褒めるときには笑顔で褒めてあげるとよりいいですね。二つ目は甘えさせるということです。一緒にいるときはとことん甘えさせてあげましょう。大好きな人をお姫様扱いぐらいにしてあげてください。それも徹底的にです。とは言っても彼女ならまだしも、付き合っていない女性から甘えてもらうのってなかなか難しいですよね。女性からは私甘えたがりなんだよなんて言いません。女性を甘えさせるためには、この人なら弱みを見せても大丈夫だと思わせることです。ではそれはどうすればいいのか。例えば女性にちょっとした相談をします。必
人は相手が弱みを見せると、私も実はそうなんだよと自分も弱みを見せる癖があるんです。あなたがちょっと弱みを見せてから女性に、〇〇ちゃんは悩みないの?と聞いてあげると、弱みを見せてくれて二人の距離がぐっと近づきます。注意点としては、あまり深い重い悩みだったり話が長すぎると甘える雰囲気が作れないので注意してください。あなたからお悩み相談、相手の弱みを引き出す、無理してない、たまには誰かに甘えるのも大事だよという流れです。三つ目は相手ファーストにしすぎないということです。一緒にいるときはとことん相手ファーストでいいのですが、その他のときはあなたが一人でいる時間も大切にしてください。恋愛に熱中する人はそれが好きという気持ちでいっぱいになるだけならいいのですが、徐々にそれが形を変えて束縛になったり執着になったりとか、自分の欲求だけで相手への思いやりを忘れてしまうんです。こういったマイナスな感情も大きく出てしまいがちです。相手といい関係を築きたいなら、好きという気持ちは大切にしながら、自分の時間も大切にして、自分自身を充実させることが大事です。こうすることで、あなたが彼女に依存しすぎるというリスクを回避できます。適度な距離を保つことを意識してみてはいかがでしょうか。相手と離れて自分の好きなことに没頭する時間を作ったりするのもいいでしょう。あなた自身が充実していないと恋に盲目になり、狭い範囲でしか物事を考えられなくなります。相手ファーストにしすぎると、この人は自分のところに絶対来ると思われてしまい、相手に心の余裕を作りすぎてしまいます。なので真逆のことをしてみてください。自分から行かないと離れていっちゃう、この不安を煽れたらあなたの思い通りです。4つ目は話を徹底的に聞くということです。聞き手に回るというのもとってもいい方法です。依存しやすい人というのは自分の話を聞いてほしいという人が多いです。あなたの気になる人がおしゃべり好きだったらなおさらチャンスです。とにかく好きな人の話を聞いてあげてください。もっともっと話を聞いてほしいと、あなたの存在が他の人よりランクアップすること間違いなしですよ。5つ目は見た目を彼女好みに近づけるということです。これは導入編のテクニックですね。最終的に中身が人間性を決定するものであるのは確かですが、その中身を見たいと思ってもらえるようになるためには、やはり第一印象は大切です。あなたもギャルが好きとか苦手とか好みってありますよね。好きな相手の好きな芸能人とか好きなタイプをリサーチしてみましょう。そしてその人の雰囲気に近づく努力をしてください。その努力をすることが大切です。あ、自分のために頑張ってくれてるんだと、それが伝わるだけであなたの思いも自然と伝わってきますよ。でも人の異性に対する好みというものは変わります。なので誰にでもチャンスはあります。自分は相手の好みではないというような相手に対しても可能性が出てくるということです。6つ目は最初は甘やかしてだんだんとそれを減らしてみるということです。この効果は絶大です。依存症っぽくなってしまう女性って結構いると思うのですが、大半の人は彼が最初は優しかったのにだんだん冷たくなっていったというのが原因です。彼女を依存させるためには、優しいいい人だけでいるのではなく、時々そっけなく冷たくしてみるというのも一つのポイントです。優しかったあなたが突然冷たくなると、彼女は動揺して不安も大きくなります。どうしたんだろう、私何かしたかなとたまらなくなり、頭の中ではあなたのことでいっぱいになります。例えば、まめに連絡していたと思ったら、いきなり一言だけとか、スタンプだけとか、そっけなくして、少しだけ時間を置きます。それから、いつも通り優しく返信するんです。いつもと違うあなたの態度に、彼女は不安になって、一瞬は気持ちが落ち込みますが、ほっと安心できると喜びが倍増するでしょう。このように、飴とムチを使い分けることで、感情の振り幅を大きくします。そうすると彼女はますますあなたにはまり、依存度を高める効果が期待できます。くっつきすぎずに離れすぎないということですね。いい距離感を保てると、気づけば相手を依存させることができます。まあ、冷たくするまではいかなくてもいいんですけど、優しすぎる人から徐々にその頻度を減らしていくと、この相手ファーストにしすぎないと同様、相手を依存させるくらい夢中にさせることができますよ。
7つ目は成長し続けるということです。何かに熱中したり新しいことに挑戦することであなたの魅力は増します。そうすることで世界が広がり、あなたといると刺激的で自分も成長できそうと感じさせることができます。例えば英会話を学んでみたり、書道を始めたり、なんかブラジリアン柔術なんかをやってみたり、料理を作ってみたり、興味を持ったことにひたすら挑戦し続けることです。するとあなたの会話の幅が広がり、話題も豊富で楽しい人と思わせることができます。一緒にいて飽きないし楽しい人と思わせることができたら大成功です。では好きな人をゼロから依存までさせる恋愛心理テクニックをまとめると、1つ目は褒めまくる、2つ目は甘えさせる、3つ目は相手ファーストにしすぎない、4つ目は話を徹底的に聞く、5つ目は見た目を彼女の好みに近づけるということ、6つ目は最初は甘やかしてだんだんとそれを減らしてみるということ、7つ目は成長し続けることということでした。いかがでしたでしょうか。恋愛は惚れた方が負けと言いますよね。依存させるということは、相手に自分を好きにさせてから感情の幅を作るということです。不安だから一緒にいたい、主にこの心理を利用していくという形になります。大好きな人に連絡できない、あまりずっと一緒にいられない、このテクニックはあなた自身にとっても大きな挑戦になります。でもそれを乗り越えた先には、あなたの望む大好きな人にメロメロになってもらえるバラ色生活が待っているかもです。頑張っていきましょう。